気温より私の方が暑い中島さゆかです。よっよっグッドモーニングモーニング青木ななみです。やばい普通に確認したの消してない。確認しました。そうです。暑くないんじゃないですか。もっと暑くない。もっと暑くない。もっと暑くなるよ。だって36度5分あったら十分でしょ。ああ暑いわ。平均。今日も平均で平均です。え、今回は前回に引き続き、はい、みんなに30問の質問をしていこうと思います。はい、ありがとうございます。それじゃあどうぞ。深掘りしてくぜ。取られちゃうだろ。早速質問していきます。イエーイ、お願いします。第1問でね、年齢は、はい、せーの、ダダン、21歳です。ワン、7歳と245ヶ月。むずっ。ボケむずっ。27歳です。もう年を公にしたくない今年頃になってきてしまう。同い年なんですけど、学年は1個上なんで、1ヶ月半しか変わんないじゃん。学年は1個上の先輩です。第2問、はい、血液型はどうぞ。はい、はい、B です。 A です。 A です。じゃあ A、B って分かれてるんだね。本当だ、本当だ。あ、本当だ、本当だ。本当だ。A と B しかいない。え、すごい。本当ですね。セティチューブは私はようなんですけど。ああ、これほどの名前は A じゃん。 A だった気がします。出身地はどうだ。どうぞ。せーの、はい、どうぞどうぞ。はい、愛を知っている愛知です。熊本市の東区です。兵庫県は加古川に生まれました。高原で。ああ、いいですね。おすすめとか、愛知のおすすめとか。愛知のおすすめ。好きなところは愛知弁で言ってもらえる。あ、愛知の好きなところはですね、とにかく空が広いだな。楽しいわ。久しぶりの三河の出身なんですけど、三河はジャンダラリーンを使って、ジャンは なんとかジャンって言うことで、食べリーンとかね。あ、そうです、そうです。なんとかしなよっていう時は食べリーンって。へえ。何様景色の切れかとこの大勝が一番良かとこって思ってまして、食べ物の大が美味しかもの大があるね。馬刺しとか、馬刺し、からしれんこんとか、あと天草の海も。最初なんて言った？なんとかだバッテンしか。とにかく景色の綺麗なところがいっぱいあるよみたいなこと言う。阿蘇山とか草千里って言って、本当にもう見渡す限り草みたいな。馬とか牛で、うんこいっぱい落ちてんだけど。綺麗。兵庫は何か。何かな、あの、かつめしっていうものがあって、あの、まあ、カレーライスの形なんですけど、カレーライスのご飯はご飯で、ご飯の上に茹でたキャベツを乗っとって、その上にカツ乗っとって、その上にソースが乗って、かつめしっていう。カツ丼じゃないんですか。かつめし。へぇー。専用のソースが。へぇー。小さめのがあって。美味しそう。それぐらい。あと、加古川はものすごい簡単なの来た。はい、座右の銘は、せーの、ドン、楽しきゃいい。出てる。金と色は人を変える。3歩進んで2歩下がる。楽しきゃいい。楽しきゃいい。なんか前回も。前回も。どうにかなるみたいな。なんだっけ。はい。あ、似たな。なるようになる。なんとかなるよ。ちょっと似たものの感じ。いや、なんか。お金はわかるけど、色は色恋沙汰の色です。あら、変わってきたんですか。まあ、そういう人をいっぱい見てきたから、慎重に この2つは特に慎重になろうって思って。なるほど。めっちゃ真面目に返された。私はなんか、とりあえず一歩進めばいいっていう成果というか、下がらなきゃ、マイナスになんなきゃいいなっていう。
そうですね、ちょっとでも進んでたら人生はワンツーパン。趣味、特技は、せーの、はい、指パッチンです。趣味でもあります。趣味、料理、特技、待つこと。趣味はツイッターとコスプレで、特技はマリンバです。マリンバ、すごい。もう今できないかもしれない。やってほしい。マリンバ買ってください。経費で経費で。じゃあコスプレしながら誰とも貸していく。全部一緒に。タイちゃん待つことって書いてみてる。どんぐらい待てる最初。かかったことないかわかんないけど、何時間とかで全然。待って、もう一人で時間潰すのがすごく得意なので、もう何時間とか、あ、じゃあその間にあそこ行ってみようとか、ね、もう、あの形だけでいいから謝罪はしてねって大丈夫、大丈夫、気をつけます。指パッチンは、指パッチン私両手で、おすげえ、今4本でできるように練習。4本、どれとどれとどれとどれ、中指とマックス中指です。やらないよ。へえ、すごい。みんなやりたい。じゃあ次、チャームポイントは、せーの、どどん。自分の自分の答えです。私のチャームポイントは立ち直りが早いところです。寝たら忘れる。それもわかる。私は元気さと髪綺麗だなと思う。ああ、そうだね。サラサラ、うん、欲しい。見せてくるの？私は奥さん、細い。体の。ライン細いですね。ライン細い。頑張ったら一生でそうだもん。女の子らしいな。わかる。最後は、はい。応用力。私が何を言ってもやらかしても、さえちゃんは、ははは。もっと私の包容力が今なかった。さやちゃんを包み込んでくれる優しさだっていう。そうね。書いてないけど歯並びとか実はエグもできるとか。え、ちょっと見して。え、ほんまや。かわいい。じゃあ何で上見るの？いや、見え。空を見据えてるなと思って。私はそんなせいちゃんの笑顔がいい。ああ、うん、あ、え、じゃあメグさんのじゃあ。なんて言っても抜群のスタイル。わかる。ずっと見てますこれ。怖い。スタイルの良さは一番に出てきた。内面で言うと実は繊細な。と、なんかそう、しっかりしてて強そうに見えるけど実は人間らしいとこいっぱいあるんですよっていうのをしていきたい。人間らしくない。サイボーグかもしれない。それはそれでいいな。じゃあご自分の。私はね、足の長さ。ああ、本当にね、自分で言えるっていいね。羨ましい。私身長2、3センチしか変わんないけど足の長さ倍ぐらい違う。倍は。私もどうなんですか。そんな話じゃない。私にはそう見えてる。みんなが言ってくれるから自信を持てました。足は長いと思います。お互いを漢字で表すと。どうぞ。ドン。じゃあ青木のを言ってください。なるほど。ダン。なんか弾むような元気さとその弾丸みたいなとこあるからさ。わかる。だん、私はそれは間違いない。いい意味でね。私はずっと青木さんのことトリックスターと言ってますもんね。ということで変で普通じゃないところはすごくいいと思う。本当に才能だよ。さゆかしの、はい、ななみから、さゆさんはあったかいダンです。ダンダンダンね、ぬくもりを感じる、あったかい、いつもありがとう。そういつもどういたしまして。感謝を。私は真、真面目の真と真心の真、あ、優しさをでも真強いし、真を持っても真は違うけど、すごい真面目だなっていう。あ、メグさんの、はい、柔らかいです。
なんか最初私実直とかの実にしようとしたんですけど、うん、でも、うん、あそれだけじゃなくてこうなんか臨機応変に言っていただくところも、まあ、と思ったのでニューにしました。ニュー私は海かな、なんかなんだろう、イメージがいろいろあって一文字にまとめるの難しいなって思って、なんかすごく大きくて青くて、あと横浜の女ってイメージある。趣味。誇りに思うこと。誇りに思うこと。じゃあ一斉にどうぞ。はい、ななみからどうぞ。我慢強い。おお、思いやりがある。私は両親の間に生まれた。おー、すげーな。なんだ、泣かせにかかってる。これっぽい方、一途な方。じゃあ皆さんどうぞ。どん、はい、ななみから。どっちも。いろんなものに惚れてきたから一途になれるものが見つかったんだろうなって思うから、一途だと思いたいけど結局どっちもある。なんだ、私もどっちもって書くか。私は推し変はしない、一途だ。お、好きな食べ物は。難しい、食べ物全部好き。いや、美味しいものは美味しい、うん、もう全部って書く。好きになってる。よし、じゃあどうぞ。どん、豚骨ラーメンです。おいしい。私は卵料理が特に好きで、こだわりを持って自分で作ります。おー、寿司。寿司一番好き。はっきりでよろしい。好きな映画は。どうぞ。ドン、サマーウォーズとジブリー全般です。おー、いいね。サマーウォーズいいね。天使にラブソングを、イチの方と猫の恩返し。あー、いいですね。こっちもいい。パイレーツ・オブ・カリビアン の、 イチから3と英国王のスピーチ。あー、好き。いいですね。いいですよね。喋るの苦手な王様が一生懸命頑張ってスピーチをするまでの話。あ、今ハマっていることは。すごい、早い。すぐさんは分かるな。はい、YouTuber さん、平成フラミンゴさんです。めっちゃ面白い。初耳だわ。初耳。おすすめしてもらった動画見たけど結構面白かった。本当に面白い。後で見よう。最近私女子高生の役をやっておりまして、若者文化に触れようと思って TikTok のをインストールしたんです。女子高生やってるんですか。一緒にやっとるやないか。命の花って言うんですよ。いや、いいから。お台場まで一緒に練馬行ったんでしょ。ボケといた方がいい。ありがとうございます。スニーカーを新しく買ったらめちゃくちゃ速く歩けるようになっちゃって。うちから劇団まで前のスニーカーだと30分かかってたんですけど、この間19分とかで着いちゃって、新しいスニーカーで早歩きした。そんな変わるんですね。そうで、ウマ娘って今流行ってるじゃないですか。そう、うおーってカロリー消費したくて早歩きしてるんですけど、早めのスピードを出してるとウマぴょい伝説が頭の中に流れながら、ウマダチ。でもそのせいもあるんじゃない？馬ぴょいのせいもあるかもしれない。馬娘の魂が宿ってるかもしれない。馬じゃん。馬じゃないよ。私はもういいです。もう電子スマイクやっぱり回帰やつどうした？はい、痩せて海に行きましょう。痩せて海に行こう。海行きたいです。ナイトスイムがいい。ナイトスイムがいい。風呂を沸かしていこう。え、風呂沸かしていこう。温水プールってこと。今一番欲しいものは。どうぞ。ドン、ででん、ななみから。ビールサーバーが欲しい。そういう感じ。そういう感じ。賢さ。いや、賢いじゃないの。もういいじゃないか。もっと欲しいな。賢くないの。もう本当自分のバカさに嫌気がさしてきている今日この。なんか見覚えあんな。じゃあ、コスプレの衣装欲しいです。あー、衣装欲しい。どんなやつ。次は、私は呪術廻戦をやる。え、マキさんですか。え、違う、ゲット。
ビールサーバーってあのお店とかにあるタンクとかです。そうです、なんかもういつでも生ビールが出てきてほしいです。あのキリンがなんか今出してる。あ、そうですよね。なんかちゃんと家用のやつみたいな。丸いタンクみたいな、ね。そうです。あれ欲しい。ビール面倒だからさ、蛇口ひねったらビールとか作ってほしい。それでキンキンになって出てきて。ああ。これをなくしたら困るものは、せーの、ドドン。あー、ふっかるさ、ふっかるさです。ふっかるさ、ふっかるさ、ふっかるさ、ふっかるさでしたか。ボンバーマンみたいな、うん、何ボンバーマンみたいな、これは足かこうと思ったら、なんかパンチ、パンチみたいになっちゃいました。ふっかるさ、ふっかるさ、若い昔みたい、健康な体と向上心、あー、真面目な人が真面目なこと書いてあるから、肌だこれかと自分とかって書いてある詳しく自分なくしたら大変だろう行ってみたい国はえ、だ国じゃねえマリの頂上に行きたいです、中国名称だね、うん、本当は台湾も行ってみたいんですけど国として認められてないっぽいのでドイツ2番手のドイツです今ちょっとはい、いろいろあったから、ね、最近知った台湾が好きだなって私はイギリスですね、イギリス宅バシバイの本場だからですか。あ、それもあるけど、私英国が好きで、あ、ロンドンにどうしても行ってみたいけど英語喋れないので誰か一緒に行ってくれる人を募集しています。学生の頃になんか外国語を何か取得したいなって思って発音がしやすいらしくて、あの日本語とドイツ語って発音に使う音が近いから言うと安いよっていうのでちょっとだけかじってて、いつかドイツ行きたいなってなんとなく思い続けて早い2年ぐらい。バリの頂上、あの中国、私のおじいちゃんが中国の人なんですけど、中国だけ行ったことなくて、フィリピン行ったことあるんですけど、おばあさんがあのフィリピンの人で、なので行ってみたいなっていうのと、普通にバリの頂上登ってみたいなって感じです。すごい、そう、そんな頑張る海外公演ができたらいいですよね。ね、そうですね。お、海外公演頑張ります。ヘイマリーゴールド。ヘイマリーゴールド。行こうぜ。相談はする方、される方、どちらが多いですか。どうぞ。どうぞ。する方。される人になりたいする人私は絶対する方。おーおー、すごい、みんなする。今まで芝居してたから、ここってどうしたらもっと良くなりますかねみたいなのめちゃくちゃやってる。そういうの、そういうの、そういうの本当に。そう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 、ね、ここで言えないような人生相談とかじゃなくて、うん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 